はい、こんにちは。ネイチャーテーブルのアンジです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はサーフで釣りぶっこみさびきもやりますし、普通にぶっこみ釣りもするんですけど、メインはデイキャンプかなと思います。ちょっと何とも言えないですね。まあ釣りしながらのんびり過ごしたいと思います。何食ったなんだなんかくっついてるけど嫌な予感しかしない。いやコロッコロしてなかったか今やっぱりか。この針食ってくんだな。はい、綺麗なんだけどな。目も怒ってるね。怒ってますね。はい返してあげましょうよいしょ。
いしょ。ほほほ。ではいただきます。よいしょ。おお、うまそう。いただきます。あ、これうまい。ごちそうさまでした。すっげえ。でっけえ。おお、来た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 。あ、やばい。バレたか。やばいかな。あれ。あ、バレた。あー、バラした。これはバラしたな。とりあえず気を取り直して頑張ろう。ああ、もうくそ。このクソボケ。うん。お、なんだこれはなんだ。なんだこの引きは。アジじゃないな。おお、なんだろうこの引き。でかいフグとか。ああ、粘る。なんだこいつ。なんだ。違う、フグじゃん。なんだよ。またフグか。やっぱりな。そういうことなんだよね。